間は強くなっちゃ生きられないんだよ。だけど優しくなっちゃ人間じゃない。ね、分かったかい。だから社員もしっかり鍛えてあげるの。よくパーマ屋さんやなんかでね、人使いが荒いとかつってあのチラシ配らしたりいろんなことするパーマ屋があるけど、ああいうとこで修行した人って自分が店出した時しっかり入れるの。お客が来ないでただぼーっとしてるようなとこは楽なように思うけど、自分が店出した時潰れちゃうんだよ。愛でも何でもないの。分かるかい、ね、俺たち仕事してる保証人になってください作るの。息子が仕事してて親が保証人になったりするの。絶対なっちゃダメだよ。なぜかというと潰れた時、ね、お前家に来てな、ご飯ぐらい食わしてあげるから。保証人になってなきゃ言えるんだけど、子供が潰れた時親の家まで捉えちゃったら子供が路頭に迷ってホームレスになるしかなくなっちゃうんだよ。お前が借金しようぐらいだったらお前の腕が悪いんだと、もう一回鍛え直せと、ね、今のまま潰れちゃえと言えるぐらいの親じゃなきゃいけない。どれが愛かをしっかり考えなきゃいけない、ね、俺も納税日本一になるといろんなとこからいろんなのが来る。寄付してくださいって、この前のあれじゃない、俳句の会で寄付してくれ。てめえが俳句作るのになぜ俺が寄付しなきゃなんだろう。ね、レジャーだろって、それ俳句の会の人間が1000円ずつ出し合って自分たちがガリバンでも何でも釣り合いよ。なぜそんなものを人の金を当てにするんだ。ね、お金出さないと金持ちは汚いって、人の金を狙ってるやつを汚いって言うんだよ。何考えてんだ。ね、しっかり勝ち組負け組がよく分かれる時代だった。今はね、勝ちと負けのお金中がいるんだよ。中がいなくなる。あなたどっちに行くんですか。今ならどっちでも行けますよ。ね、あんたどっちに行きたいの。それを言いたいんですよ。ね、分かった。執着するの。執着して執着して執着して芸能人のごとく不安を作るの。ひいきしていただけるような人柄になる。これしか勝つ方法はないの。どんなにうまいこと言っても他にないの。ね、これから宗教家だって勝ち負けが出てくるんだよ。ね、心の問題を話してる人間だってうんとし客が来る人と全然相手にされない。全てのもの、私は精神世界にあります。精神世界だって勝ち組と負け組が出てくるの。わけのわかんないこと言ってるやつら聞いてもらえないよこれから。ね、熱入ったでしょ。以上です。はい。